とかやり遂げましょう。空は気持ちのいい快晴、絶好の試合日和だ。爽やかで熱いバトルを期待しよう。噂通りの実力に回ったのはこれよ。いたずらしてやる。おりゃ無傷で乗り切れるか。せい、うん、私がこれでどう。どんなターゲットが来ようともしっかり撃ちます。おはようございますコーチ。今日はずいぶん早いんですね。コーチもそれだけやる気ってことよ。さあ着替えて、今日もしっかり練習しないと。はい、先輩、コーチ、本日もよろしくお願いします。あれがイルカか。暑苦しいやつだな。よう、コーチ、約束通り来てやったぜ。気が向いたら、先輩からありがたい助言をしてやるよ。せいぜい私が呆れて帰らないようにしっかり後輩たちを指導するんだな。な、別に暇つぶししに来ただけさ。じゃあ今日も基本メニューからこなしていくわ。はい、頑張ります。基本メニューか。私がいた頃と何も変わってないな。あ、なんだありゃ。やる気はあるみたいだけど全然基本がなってない。重心が高すぎるし、加減速のタイミングだってでも楽しそうだな。なんであいつあんなに楽しそうに乗れるんだ。ちょっとイルカ、突っ込みすぎよ。アクセル絞って。うわー、ここ転ぶ。
からあんなところで転倒するんだよ。あーもう、先輩すみません、なんだか気が流行ってしまって。大丈夫よ、また最初から。甘い、なっちゃいない、なっちゃいないぞ、ミチル。あ、アンリさん、どうしてここに。私だって霧島の選手だ。練習場にいたらいけないってのか。そういうわけでは。なら黙って聞きな。マシンに乗るときはとにかく重心を低くするんだよ。ライダーもガンナーも一緒、両足でマシンを抱え込んで上半身を支えるんだよ。そこのライダー、イルカとか言ったよな。それぐらい分かってるんだろ。あ、はい、じゃなくて、いいえ、私全然分かりません。だ、自慢するようなことじゃないだろう。コーチだってそうだ。今まで何やってたんだ。コーチって仕事は突っ立ってることじゃない。悪いところは一から叩き直してやらないとダメだ。あーもう、カジノでダラダラ遊んで時間を無駄にしてる場合じゃなかったよ。お前ら、今から私がコーチだ。お前も私が直々に指導してやる。分かったか。はい、アンリコーチ。わかりました、アンリコーチ。声が小さい。アンちゃんに熱が入っちゃうね。アンゲアルピンナチュラルの未来は久しぶりやが。体調も気力も十分、どこからでもどうぞ。張り切っていきましょうか。お昼ですね。焼き魚ランチの美味しいお店を見つけたんですけど、コーチも一緒にどうです。こうしている間もライバルの皆さんはどんどん先に。私も負けませんよ。そろそろ休憩しようと思ってるんだけど。まだ頑張れますよ、コーチ。練習しましょう。